すごい、なんか何色っていうんだろうの、金髪っぽくも見えるね、電気が光って。電気だ、多分さ、照明明るく、照明って家やからなんともないねんけど、ちょっと明るくしたからかな。まあちょっと今日は雰囲気が違う、地下にかけて雰囲気が違う、ショールーム配信ということで。ハリーポッターつけてる。髪の毛切りたいな、ちょっとだけ。今日のピアスはですね、H&M で買いました。そう、女優ライトさん持ってへんねんの。あ、なんか持ってたけど安いの買ったらなんか壊れちゃったそう、近くシアターね、やりたいのいっぱいね、紹介したいの実はいっぱいあって、アイゾンビって言ったっけ、近くシアター。前髪起動配信しようかな。ちょっと今度にしよう、今はやめよう。今日メイク濃いね。ツイッターでは紹介したけど、ここでは紹介してないかな。近くシアターの髪ね、ポイしちゃってん、髪サラサラだねって。あ、配信でハサミとか危ないんか、ほなやめとこか。え、近くシアターしようかな。なんか今めっちゃ見てんのがたまってね、鬼滅も見てんな。髪どっかないかな。そうか、ただね、紙に書いてただけやねん実は。ちょっと紙がなさそうなので今はテロップで話そうかな。シアターのさ、ローマ字問題がね、ローマ字の英語問題が、じゃあスペル問題があったけど、結局こっちに統一。鬼滅はね、早く映画見に行きたいねんな。ちょっともうちょっと人が来てからにしようかな。じゃあその前にまずはこちらを紹介しましょう。今日事務所行ったらもらいました、 SK48 ファミリーボリューム2。今回は緑の冊子で特集。今回はですね、全員メンバーが載ってて、まあ、前回もやねんけど、各機で、あ、これ言っていい、ちょっと黙っとくわ、ね、各機で衣装を着てましてですね、解放の、どこまで、まだ届いてないから黙っとく。届きました。ち
ょっと衣装もお楽しみに。今見てる。まあ安定に映りはよろしくないです安定に映りはそんな不細工でやけど、待って、めちゃくちゃ面白い間違いやってんけど、なおちゃんがサリサリってかいちょっと後でみんな何しよう。めちゃくちゃおもろい、これは。わ、願いが、前髪が長い、めっちゃ大人っぽい。マヤかわいいね。あ、中坂ちゃんかわいい、ベイビーちゃん。あ、カノンかわいい、かわいいの映り感想言う。好きなんだ、君が好きなんだ。初めて。あ、あゆかのチーム S 副リーダーのことも書いてるぞ。12周年のことも書いてる。こんなに会いたくてもこんな本当に好き。30秒なんだか あ焦っちゃう、ペースが遅すぎていきなり。うん、逆らい足でし、面白い、かゆい。見たいものがいっぱい。そう、割と最近のやつも開放にはあるかな。お楽しみに。お、すごい、今日アイライン濃いめでいつもより目力強い感じします、かわいいって。初見って書いてんのに嬉しい。そうやねん、ほら今日久しぶり、なんかアイライン濃く書いた。ぜひお楽しみに。
待っててね。いいよね、ここのハリーポッターのさ、このシーン全部土妻が最後会っていくのが面白いねんな。ごめんね、めっちゃ話飛ぶけど、ファンクラブはお楽しみにということで、ただいまハリーポッターを見てまして、アズカバンの囚人はなんか見れば見るほど面白いんだよな。あん時こういう意味だったんだっていう風に謎が全部一本の線につながって面白いんだよな。なんかハリーポッターが今度映画館でやるみたいで、カノと見に行こうって約束した。どうやって撮影してんやろこの柳の木、柳やったっけ。ハリーメガネ拾うんだ。こういうの好き、海外映画のよくなんか怒る瞬間、ここ今やったらここ掴まれてこう見てブーンって飛んでいくシーンあんねんけど、そういう何そのシーン好き、こういうなんか一回止まるところみたいな。わかるかな。シリウス大好き。あー CM。 名作だよ。あ、クリスマス。こんな感じですね。どんな感じやね。面白いよね、海外の映画。さあ今日の近くシアターではですね、じゃあ話そうかな。今日は一回ツイッターでも話してんけど、アイゾンビっていう海外ドラマがあって、これはネットフリックスかなで見れるねんけど、シーズン5まであって、ワンシーズン全12話ぐらいかな、時間で言うと40分ぐらい、ちょっと長いかな、長いっていうかまあ普通かもやけど、それかそういうドラマで、簡単に言えばタイトルの通りゾンビ映画になってて、主演はもちろんゾンビの人やねんけど、はじめこのゾンビのリブっていう人が、オリビアムーアかなっていう人、まああだ名で言う、海外でよくあるね、ちょっとあだ名名前ちょっとはしょっていう、リブはが主演でゾンビやねんけど、はじめは実は一般の人で、めちゃくちゃ可愛くて髪の毛も茶色でめちゃくちゃ可愛い人やってんけど、あることを境にゾンビになっちゃって、もう髪の毛も真っ白、肌も真っ白みたいな、めっちゃ顔色悪そうな感じやねんけど、それでゾンビになっちゃって、なんか物語が進んでいくねんけど、ただゾンビになって、あどうしようゾンビになっちゃったっていう話じゃなくて、なんか正気を保てるゾンビで、普通だったらゾンビになったらさ、すぐなんか人の何髪にくるイメージがあるねんけど、実そうじゃなくて、なんか正気を保てるゾンビで、またなんか新種のゾンビでしてね、相手だ足痛い、新種のゾンビで、なんか脳をめちゃ欲しがんねんけど、ただ食べたいだけじゃなくて、
脳を食べたらその人の記憶がパッてこう蘇ってくんねん、なんか何かがきっかけでっていうのが欠点やねんけど、その脳を食べれば正気を保てて人間で人間っぽくいられる。そうねんけど、その人がじゃあ偶然刑事の人とタッグを組むことになって、刑事の人とバディ的な感じでどんどんその謎捜査して事件解決していくっていう話で、まあ亡くなった人がいたとしたらその人がなんで亡くなったかっていうのを、やばい見ちゃうなんで亡くなった人の脳を食べることによってリブはその人の記憶をがビジョンが思い出せるから、なんで殺されたかっていうのが分かるっていうので刑事さんと一緒に解決していく話やねんけど、そのリブは脳を食べたらなんかその人の人格が乗り移っちゃうみたいで、例えばめちゃくちゃ、インスタグラマーの脳を食べたらなんかすごいインスタグラマーになってインスタめっちゃ投稿する人になれば、すごい熱血教師の脳を食べたら熱血っぽくなる、そういう人格で毎回リブが演じる役が違ってまた面白いんですよね。面白い、毎回同じ人にはならへんからこそ面白くて、でその刑事ドラマだけじゃなくてなんか恋愛要素もあったり友情のこともあったり家族の問題もあったり、ゾンビだからこそ隠していかないとあかんから、初めは誰にも言ってなくて、実は一緒に何だろう働いてる職場の人しか知らんくて、でそっからどんどん刑事さん同じタッグペア組んでた人にも実は言ってなくて、最後の方で言うねんけど、シーズン1のそれまで知らんから、なんでリブがさバッてこう分かる謎を解決できる理由がよく分からんかってんけど、それも辻褄があったり、親友とも一回その件でバラバラになったけどまた戻ってきたり、彼氏ともうまくいかへんかったけどちゃんとこう自分のあったことを話してうまくいくとか、なんか山あり谷あり、すごいなんか主演の女優さんがもうかわいそうになってくるねんけど、ゾンビであるってだけだあるっていうだけですごい偏見されて、なんかゾンビが全て悪い人じゃないのになっていう風に見てたら思うねんけど、その人が乗り越えていく姿がまた面白かったり、そのゾンビ映画も怖いゾンビ映画じゃなくて、なんやろうね、面白いねんな、なんか一言で言うとただのゾンビ映画じゃなくてすごいストーリーがあって、その脳を食べたらその人の人格になるっていうのが一番面白いポイントかな。そう、刑事ドラマ要素もあってホラーでもあるけど、でもコメディではないね、こんな風にね。なんかしかも一つのドラマワンシーズンの1話で話が終わるから、続く系じゃなくて、実はまあ続いてはいくねんけど1話で解決解決解決頭に続くみたいな、そんな感じでシーズン5まだあって、ちょっとシーズン5の最後はね、なんか終わり方がねちょっとなんか嫌やった、自分的に。最後の悪役の人がいるねんけど、あ、その人はそんな感じで終わっちゃうんだって、なんかちょっとモヤモヤ感あるねんけど、まあまあ見たらお楽しみということで。さあ面白いんだよね、なんかゾンビの記憶が見えるっていうのはちょっと新しくて、今までやとさもう食べられたら食べられたって終わりやから、ゾンビの脳を食べてなんかねその人になれるっていう面白さがあるので、ぜひぜひ時間あるよって人は見てほしい。ちょっと長いからね、鬼滅とかはさ20分ぐらいで終わるけど、このドラマは愛ゾンビは40分ぐらいあるから、しかも愛ゾンビのなんだっけ、オープニングの時の映像がねめっちゃアメコミ風で可愛いねんな。結構見るの時間かかったけどやっと見終わって、今は鬼滅見てたら、鬼滅もすぐに見終わって1週間ぐらいで見終わって、次映画見に行こうって、めっちゃ時代遅れてるねんけど次海外ドラマはね何見ようかなって探し中、いっぱいおすすめ教えてもらって友達から、表皮中です。
そう、怖いゾンビ映画じゃないから正気を保てるゾンビたち。こんな感じです。でも一つ言えば出演者が多すぎて、あ誰だっけ名前この人なんだっけっていうのにはなった。めちゃくちゃあの人の名前はあなんだっけって、なんか顔と名前が一致しひん現象が起こるまあまあまあそれも振り返りながら。だって主要人物も5人ぐらいいるけど、その5人の名前と顔が一致しんくて、シーズン1までちょっとまだ分かってなかった。シーズン2からやっと一致してきた感じかな。こんな感じです。そう、用があるあるやねんけど、ウォーキングデッド全部見てるよ。狼男になっちゃう。あうバイオハザードも全部。バイオハザードなんて近い、多分小学生で見たよ。小学校4年生ぐらい、そんぐらいから見てて、映画アフターシックスだっけ、最後のシーズン、それは映画館で見た気がする。 4DX で見た。パピーが好きでさ、そういうのが。そう、ウォーキングデッドね、ちょっとね長いよね。シーズンテーマだって11で終わるらしいけど。ウォーキングデッド誰推し？めちゃくちゃ悩むな。あ、でも名前忘れちゃった、昔すぎて。名前なんだっけ。ジーザスも好きやったし、めっちゃ一番好きな人が思い出せん。歯じゃない、オレンジの髪色でさ、死んじゃうねんけど、なんだっけ。ウォーキングデッドもさ、登場人物多すぎてさ、名前は覚えられへんね。じゃあダリルはちょっともちろんかっこいいよ。歯じゃないっけ、なんだっけ、忘れた。バイオハザードね、なんかエイブラハムだ、よくわかったね、歯で。正解。そう、バイオハザードってさ、実は日本の映画から、日本のゲームから始まったんやんな。なんか何回かしたことあるけど難しい。なんか自分でさ進むやつ嫌い、自分で歩いてさ重装備してるのは嫌いやけど、 Wii のこう勝手にキャラクターが動いていってくれるのは好き。自分で銃変えるだけでパンパンするのは好きやけど、っていうのが思い出あるな。VR バイオハザード、バイオハザード、でもやっぱバイオハザードには勝てんなと思う。映画面白い、かっこいいもん、アクションがとにかく。なんかゲーム関連で言ったらさ、サイレントヒルの映画見てさ、めちゃくちゃトラウマ映画やねんけど、トラウマすぎてもう見れへんねんけど、サイレントヒルのゲームも昔いとこのお父さんがやってて、隣でずっと見てドキドキしながらずっと見てたのを覚えてる。サイレントヒル見たことあるかな、みんな。めちゃくちゃ怖いねんな。なんかよくわからんくて、最近またなんかレビューかネタバレでもう一回見直して、もう映画は怖かった、トラウマがあるから見れへんねんけど、あれもゲームからね、合ってるやつで。どんな内容だっけ、なんかもう一つの世界みたいな、パラレルワールド的な感じで違う世界がなんかあるんだよね。また怖かった、なんか変なキャラクター出てきて、ゾンビじゃない、なんかオリジナルキャラクターが出てきてめっちゃ怖かったの覚えてる。
ホラー映画怖いよね。まあ一人では絶対見ん。いいよね、ハリー・ポッターもなんかさ、どんどん僕も入学してたって大人の人がさ、生徒だったとかいうの見たら、あ、魔法学校に受け継がれてるんだって全然知らんねんけど。ゲイリー・オールドマンね、いいよね。名付け親だよ、名付け親、アリーの。ああ、狼男になっちゃう。ちょっと待ってね。久しぶりに見た。あ、あおーだ、ここでスネープ先生。面白い、久しぶりに見た。アズカバンが一番好きだな。ここで狼の鳴き声。覚えてる。なぜさ、この回はシリウスがさ、めちゃくちゃ悪者で見られるんだろうね。おい、めっちゃわからん、意味わからんこと言っちゃった今。
吸い込まれてく、ディメンターやめて。頑張れハリー、弱いんだよな。ハリーだっけ、これ助けてくれるの。ハリー自身が怖いよね。確かにこれ吸い込まれてっちゃう、吸い込まれてっちゃう。ハリーはお母さんだと思うんだよこれ。あれ、これスネイプ先生だっけ、出してくれたの。めっちゃ記憶が曖昧になってる。そう、だんだん思い出してきたけど。面白い。ごめんなさい脱線した何の話したっけ。あ、そうだ、アイゾンビして怖い話してた。怖い話、ゾンビ映画の話になって。そう、最近友達にめちゃくちゃおすすめの映画を10個ぐらい一気に教えてもらってんけど、全然見れてない。 2,3 個見終わったかなぐらい。リアルタイムシアター、あ、こっから面白いねんで。この日本語の、ちかハリーポッター英語で見たことあるかな。ずっと日本語でしか見たことないかも。この声優さんたちの声しか聞いたことないな。痛い痛い痛いあ、クローチェって電車で行ったのって。あ、そう、クローチェは電車で行く予定だったんですが、偶然パピーとマミーも来てたので一緒にね行った。車で行ったよ。でも電車からでも近い、15分かな、徒歩15分で言ってたので。でも車の方がやっぱり便利だかなと思っちゃった。駐車場も結構大きいから、モーニングぜひ行くとき行ってほしいけど、でも全然電車でも行ける距離なので、全然近いからどっちでも行けるよって感じです。お天気いいとめちゃくちゃ映えるので、なんか寒くなかったら全然テラス席で食べてもよかったなってぐらい今回はお天気良くて。からですよ、このシーンですよ。確かに愛知県のカフェは駐車場広いところが多いね。もちろんないところもあるけど、基本遠い場所は駐車場あるんじゃないかな。
からが面白いんだよな。映画始まって1時間経って折り返し地点。あ、ラスト30分か。面白い。何歳だこの時、14歳とかじゃない？エマ・ワトソンとかハリー、パヤンダンとかあったらいつに戻りたいですか？え、これ何年も戻れる感じじゃなさそうじゃない？食べ過ぎた日は食べる前に戻りたい。ドラゴン逃がして。めっちゃネタバレ言っちゃう。なんか自分がネタバレ OK の人やからさ、めっちゃネタバレ言っちゃう。自分も目の色よ、ハリーの青色。逃げろ逃げろ。すごい面白い。めっちゃみんなに横顔見られる、恥ずかしい。こう見よう。ちょ、ドラゴンを逃がすシーン見たら戻るからね。こういうのあった気がする。ドラゴン、ドラゴン、ドラゴンじゃない。そう、魔法少年のハリーポッター見てる。お辞儀。ハグリッドのさ、俳優さんって実はめちゃくちゃ身長高く大きく大男に見えるように、めっちゃなんか身長サバ読むじゃない、
持ってたっていうの見た気がする、ハリーポッターの。そんな気づかんことあるってぐらい気づかんよな、このシーンの校長先生たち。お茶を切るんだよ。見ちゃうからやめよう。知ってるよ、ダンブルドアが途中で変わったの。もう全部見てるよ、ハリーポッター好きすぎて。一時期全部なんかハリーポッターの歴史みたいな、いやいうやつ見てた。ちょっとハリーポッター見返そう。クリスマスとかに見たくなるよね、ホームアローンに続いて。ありがとう。ただハリーポッターを見るほぼほぼそんな配信でした。ありがとう、みんな見に来てくれて。30分してた、やば。ハリーポッターしか見てんやん。また配信するね。明日もできたらやろうかな。もうすぐ公演なので、ぜひみんな公演も楽しみにしてて。まずは8日の公演からレッスンも終えて一段落したので、楽しみにしててください。急に始まり急に終わる。ありがとう。じゃあメール送るね。こたつで寝そう。でも今も寝えへんようにこたつはつけてへん。去年こたつで寝ちゃうからこたつ出さへんかってんけど、もう今年は出そうと思って。ばあちゃんがなんかこたつ布団新しいの買ってくれたので、めっちゃぴったりサイズ感、それを使わせてもらってます。ではおやすみ、バイバイみんな。明日はなんかテーマを決めて配信しましょう。バイバーイ。